第15水曜日朝の祈り。369ページ、369ページ。賛歌406番。神よ、私を力づけ、急いで助けに来てください。栄光は父と子と聖霊に、初めのように、今もいつものように。アーメン。アレルヤ。神よ、しもべの心の喜びとなってください。神よ、しもべの心の喜びとなってください。私はあなたに心を向ける。神よ、耳を傾けて私に答えてください。私は弱く貧しい。あなたを恐れる私の命を守ってください。あなたは私の神より頼むしもべを救ってください。主よ、憐れみを私の上に。私は昼も夜もあなたを呼び求める。しもべの心の喜びとなってください。主よ、私はあなたに心を向ける。主よ、あなたは恵み深く心の広い方。あなたに助けを求める人に慈しみを注がれる。神よ、私の祈りに耳を傾け、願いの声に心を止めてください。苦悩の日々、私はあなたに叫び、あなたは私に答えてくださる。主よ、神々のうちであなたに並ぶものはなく、あなたの技に比べられるものはない。主よ、あなたに作られた
諸国の民は皆見舞いに進みひれ伏してあなたの名をたたえる。あなたは偉大不思議な技を行われる方。あなたの他に神はない。神よ、あなたの道を示してください。誠実にあなたに従い、私の心がひたむきにあなたの名をあがめることができるように。主よ、私の神よ、心を尽くして感謝を捧げ、常しえにあなたの名をたたえる。あなたは豊かに私を恵み、地の国から救い出してくださった。高ぶる者が逆らって立ち、暴力を振るう者が命を狙う。神よ、彼らはあなたのことを気にもかけない。主よ、あなたは憐れみに満ち恵み深い神。怒るに遅く慈しみと誠にあふれておられる。あなたのしもべに力を授け、あなたに仕える者を救ってください。私を顧み慈しみを注ぎ、恵みの印を表して歯向かう者を恥じらせてください。神よ、あなたは私の助け、私の慰め。栄光は父と子と聖霊に、初めのように今もいつもように。アーメン。正しく歩み正直に語る者は幸い。遠くにいる者は聞け私の技を。近くにいる者は知れ私の力を。罪人は死を生んで恐れをののき。神を敬わない者は恐怖に怯えている。私たちのうち誰が焼き尽くす日に耐えられよう。誰が常しえに燃え盛る炎に耐えられよう。正しく歩み正直に語る者、人を虐げて利をむさぼらず愛を取らない者、血を流すことに耳を貸さず、悪いことに目を奪われない者、このような人は高いところに住み、その砦は岩の上に固められる。日々の糧に恵まれ、水は尽きることがない。栄光は父と子と聖霊に、初めのように今もいつもように。アーメン。王である神の前で喜びの声を上げよう。新しい歌を神に歌え。神は不思議な技を行われた。神の偉大な右の手、その尊い腕は救いの力。神は救いを示し、諸国の民に正義を表された。慈しみと誠をもってイスラエルに心を留められる。遠く地の果てまですべての者が神の救いを見た。世界よ、神に向かって喜びの声を上げ、賛美の歌で神を褒めよう。
褒め歌え、ラッパと角笛を吹き、王である神の前で喜びの声を上げよう。海とそこに満ちる者はどよめき、世界とそこに住む者は歌え。潮の流れは鳴り響き、山々は神の前に喜び歌え。神は世界を裁きに来られる。正義と公正をもってすべての民を裁かれる。栄光は父と子と聖霊に、初めのように今もいつもよように。アーメン。私は裸で母の胎から出た。また裸でそこに帰ろう。神は与え、神は取られる。神の名に賛美。私は弱く貧しい者。神を私のもとに急いでください。あなたは私の助け、救い主。神を私のもとに急いでください。栄光は父と子と聖霊に。私は弱く貧しい者。神を私のもとに急いでください。神は先祖アブラハムに誓われた通り、私たちを救われた。神を褒めたたえよ、イスラエルの神を。神は民を訪れてあがらい、私たちのために力強い救い主をしもべダビデの家に建てられた。神は昔預言者によって語られたように、私たちに逆らう者、恨みを抱く者の手から私たちを救い、祖先を憐れみ、尊い契約を心に留められた。神は先祖アブラハムに約束された通り、逆らう者から私たちを救われた。生涯を清く正しく平和に送り、神に仕えることができるように。幼子よ、お前も神の預言者と呼ばれ、主の前を歩み、その道を整え、罪の許しによる救いをその民に知らせる。すべては神の憐れみの心による。神の深い憐れみにより、夜明けの太陽は私たちに望み、闇と死の陰にある人を照らし、私たちの歩みを平和に導く。栄光は父と子と聖霊に、初めのように今もいつもよよに。アーメン。神は先祖アブラハムに誓われた通り、私たちを救われた。私たちの神の技をたたえて祈りましょう。聖なる父よ、あなたは御子キリストによって新しい民を呼び集めてくださいました。夜明けの時を迎えて、私たちはキリストと共に賛美の祈りを捧げます。神よ、あなたはすべての人の父。
御言葉を聞き、生体に養われるあなたの民が喜びにも悲しみにもあなたの導きを知ることができますように。神よ、あなたはすべての人の父。すべての人があなたの前で平等であることを悟り、人種や国籍の差別を超えて協力していくことができますように。神よ、あなたはすべての人の父。病床で新しい朝を迎える人々を顧み力づけてください。彼らが健康を回復し、喜びのうちにあなたに感謝を捧げることができますように。神よ、あなたはすべての人の父。天におられる私たちの父よ、皆生とされますように。御国が来ますように。御心が天に行われる通り、地にも行われますように。私たちの日ごとの糧を今日もお与えください。私たちの罪を許しください。私たちも人を許します。私たちを誘惑に陥らせず、悪からお救いください。万物を治められる神よ、あなたの英知によって作られた私たちを光で満たしてください。私たちが摂理によって導かれ、今日一日あなたに仕えることができますように。私たちの主イエス・キリストによって、アーメン。賛美と感謝のうち